ゃないかね、川は。大丈夫、まるちゃん。着いたね。よかったね、まるちゃん、着いて。よかったね、まるちゃん。気持ちいい。気持ちいいね。そっからは無理じゃない、オクラちゃん。お、すごい、オクラちゃん。まあ、じゃあそっからは無理で、もうここまで行くしかない。
炎天下の中ね。今もうじき終わるから。いいじゃないの。なんでそうなったの？暑いでしょ？暑いでしょ？毛皮と毛皮。のりちゃんちょっと離れてほしい？いい。だね。うん。違います。いいの？後で。軽く切るのだね。なんでそんなに崩れてる歩いて。お願いを立って歩いて。まるちゃんが立てばおくらちゃんも立つよね。まるちゃん立とう。まるちゃん。